hôm nay là ngày 24 tháng 9 thứ thứ sáu. Bây giờ mua tắm mua hôm hôm thỏ hôm hôm qua thỏなんつうんだろう尿じゃないな、まあ、静かに降ってるあん예우팅もう예우팅なんつうんだろうね、静かに降ってるってしとしとなんかまあズヨンズヨンヌ투ズヨンズヨンヌ투 투라秋秋のような雨、まあちょっとそれはね日本的なね言い方、秋の雨っていうのが世界的にはどういうのか、もちろん南半球はあれか、南半球も秋はね4月3月4月だけど、とにかく秋の雨っていうのがこうしとしと降るなんていうのは別に日本人の感覚というかね思い込みかもしれないけど、まあ日本的に言えばズヨンヌズヨンヌズヨンヌトゥっていうのがちょっとほとんどでしょ。ちょっとこの今言った静かな雨、静かに雨が降るっていうのと秋のような雨、これはまあ表現としてどうなんだろうね、日本語的にもおかしい、ちょっとそういうのを確認しよう。でもまあ珍しいね、この時間にしとしとずっと降ってるからね、ザーッと降ってやむようなバオでもなくてね、hôm nay tôi đã mua cái này là to quên rồi, bit tua bit ね、まあドライバー工具のドライバートアビだったと思う。コビネジっていうのはもうビなのね。これはまあトアビだと思う。ちょっとあとまたこれも確認しよう。覚えてない。リゾラです。スワチュアマイティンはどうい、パソコンをね直す、まあ直すというかね、直すんだけど、どうしてもねパソコンの裏の蓋のビスがね細かいんで、家にあったドライバーじゃねなかなか開かないんで、おにゃおにゃnhà tôi ở Nhật Bản có nhiều có nhiều loạiトワビ、これまあドライバーとかね工具類はたくさんいろいろ持ってるね。だけどまあこっちにはさすがに持ってきなかったんで近所で買って、tôi đã mua ở cửa hàng gần ga nhà sông Hàn nhà 家の近くソンハンも近所だよね。で、元来は期間最近とか、でまああるかどうかわかんなかったけどね、そういう資材とかを売ってるね、パイプとかなんつったろうな、まあ土木ちょっとしたね土木工事をする資材とか売ってるお店があったんで、こんなところにこんなお店あったんだと思って聞いてみたらね、あった。なんて聞いたかというと、まあこのねドライバー先に調べてあったんで、トゥアビだと思うんだけどね、トゥアビットは確かあるでしょうね。トゥアが合ってるかどうかちょっと自信なくなっちゃったけど、でトイモントゥアビニョニョ大事なとこポイントね、ニョニョ小さいやつでね、大きいやつなんだけど開けるのねこれぐらい小さいやつが必要だったからニョニョっつったら、まあね通じたかわかんないけど、もうすかさず僕もね
体回すやつこういうね仕草をしたからまあ分かってる、そしたらまあこれがもう、もう何かなもう何15系安いまあ70、80円ぐらい、まあ日本の100円ショップとか考えたらまあそんなもん、場合によっちゃ日本の100円ショップも安いかもしれないけどね。よっしゃ、あとはこういう単語帳で、まあ前これ単語帳なんて言うんだろうと分かんないけど、まあフラッシュカーって言えばいいんだけど、ちょっといくつか単語帳に記載してるやつをねいくつかやってこうアウトプットしてみよう。まあねこれ自分で毎日そこそこ見て5回正解だったらね切り離して卒業生として貯めていくんだけど、こういうふうにもちょっとアウトプットしてみよう。例えばコンティンサイズこれは工事するプロジェクトで、建設してるプロジェクトを建設するコンチンこれプロジェクト工程だよね。コンチン加熱語で工程コンチンサイだけでニャーサイニャーとか、ね、家を建てるとか建てるっていうことでズンっていうのはくっつくとまあ余計にもうちょっとこう隠し合った建設するとか、ね、そういうような意味合いになると思う。サイだけでもいいんだよね。サイは Y だからね、サイ後ろを伸ばす感じだね。サイズ建設するプロジェクトをね建設する。まあプロジェクトを建設するっていう言い方はあんまりちょっとおかしい不自然だから、まあプロジェクトを施工するとか、ね、そういう感じで施工する。コンチンサイズね。それからこれねバインガオこれはあんまり出てこないと思うんだよね。バインガオはもちろん小麦で作ったね、食材につくバインミーとかね、バインキャオとか、バインガオはお餅。これどこで出てきたかというと、トッポギって韓国のね韓国料理のインスタントトッポギみたいなのがあって、それには中にね中に入ってるご飯のお餅、まあお餅ほどね伸びるもんじゃなくてちょっとお団子みたいな感じなんだけど、ね、これはバインガオ、今思ったんじゃない、そのガオっていうのは中国語でニエンガオ、米辺に右側の作りがなんだろうな、まあそういうお米のお餅ほどじゃないけどお餅をちょっとこうご飯をね潰して固めてお団子状にしたようなガオと同じじゃないかなと今思ったね。はい、それからゾッノクソイそうだね。ゾッノクソイラお湯だよね。ノクの沸かした水、お湯、ノクソイでゾッは動詞ね、ゾッ注ぐ、ゾッノクソイ、これもさっきの一連のねトッポギインスタントトッポギのところで出てきたやつだ。また同じだね。チェンチェンイゾチェンはよく他に出てくるのはチェンバン、机の上とか、チェンドゥオンっていうかな、道路の上と同じ方向を指すという意味では同じで、90度以上、これね90度、厳密に90度以上なのか90度を超えるなのかちょっとわからないけど、日本語ではねはっきり90度を含むのは以上、90度を含まない、それよりも上は90度超っていう、これはどうだろうね、含むのかどうか。まあこのね90度以上のお湯を注いでくださいっていう説明だから、当然90度を含むだろう、90度超えっていう言い方はしないだろうけど、言語にそこまでこだわるかどうか
あまりどっちでもいいっていうあれかもしれないね。それからこれも同じ系列だね。バックモッドオン、バックモッドオン、バックこれはね、バック伝わるかな。バックバック VACH ね、バックこれ線、ラインのね、引く線でモッドオン、モッは量子だよね、一つ、意味がありますが、なさないことで、ドオンです。ごめんなさい、バックはね、線を引くの方の動詞だよね。で、モッドオンで線、ラインを引くっていうね。あれごめんなさい。どっちやねんな。いや、そうだよね。引くだよね。動詞だよね。この裏の回答を見ると、線だって言ってる。いや、おかしいでしょ。これね。文法的にはおかしいね。モッドオンで線を引くことは、あと要注意。チェック。で、ナップ、蓋。名詞の蓋。こうして一個一個ゆっくり見ていくとね、その時の一連のものとかをね、連想するので覚えやすいかもしれない。これはね、また違う系列な。トゥオントゥクこれなんだ。トゥオントゥクラズ。これはなるほど、これも一連のあれか、カップトッポギのね、説明を賞味するね。最後だから説明書で、お湯を入れて、で、これね、失敗したのが、最後お湯を捨てるんだよね。ふやかして、お湯を捨てて最後にタレをやるんだけど、間違ってタレを先に入れて、お湯入れてやっちゃったんで、もうお湯を捨てらんないよね。結局薄い感じのね、薄いスープみたいな感じで食べたんで、今一つ本来のね、味のポテンシャルを発揮できなかったけど、その説明の中で、トゥワントゥクこれは、加熱語で消味するに識別の式で消式で、味わう、どうぞご賞味くださいってね。トゥワントゥクご賞味ください。はい、トゥワントゥクかなって書いてあったのは、じゃあちょっとこれにしようか。じゃあ続きの聞くため、もう結構本当勢いよく進んでね、どんどん進めるからね、丁寧にやった方がいいね。素通りしちゃってるような感じですね。増えに行く便はありますが、雨が結構うるさい。可轉啲回烘，雜可，烘焙啲ngày mai烘，雜工。Tôi muốn đến thăm DMZ nữa. Tôi muốn đến thăm DMZ nữa. Cô tua từ huế đến DMZ. Cô tua từ huế đến DMZ. Có chuyến đi huế không? Dạ có. Con bé đi ngày mai không? Dạ không.
tôi muốn đến thăm DMZ nữa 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 cô tua từ Huế đến DMZ じゃあちょっと止めよう。고전 đi Huế không khóこのkhóもちゃんと言わないとね、こうじゃなくてkhó chuyên đi Huế không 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 chuyên nó chuyên便Huếに行く便chuyên đi Huế không dạ khó ありますよ。dạ khó ありますよ。con bé đi ngày mai không con これはねコンは膨らまない。コン何々本で、何々はまだ残っているっていうね、残っているかっていう尋ねるね。コンベディガイマイベはチケットね。ディガイマイ明日のチケット、明日のティップは残っていますか。コンベディガイマイ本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 con bánh mì xá xíu không bánh mì chả xíu bánh mì まだ残っていますか。con何がいいかな。いいのが出てこない。まあいいや、次行こう。con bé ngày mai không 明日のチケットザコンザコンこれまだコン単独で答えてもまだある。ザコンtôi muốn đến thăm DMZ nữa これはねでザでもザと言ったよね。でいいんだよね。DMZ このローマ字英語を言うときにね、まあベタモのねアルファベットの読み方と英語での読み方が違うというのはこっちのねネイティブの人たちも分かってるから、まあ 100% こっちの合わせなくても通じるっちゃ通じるんだよね。例えば ABC な ABC ってこっちは言うけどABC が通じないかって言ったらそうでもないからね。ただまあ英語を本当に知らない人はね通じない可能性もあるっていう話だけど、だからこれも DMZ でもいいんだろうね。tôi muốn đến thăm は三冠数訪れるこの前に出てきたね。thămにゃまいだっけ工場に訪れる工場見学で全部はこの転び成長またね難しいんだよね。言ってるつもりでもtôi muốn đến thăm DMZ nữa ขอตัวถือหัวแดง DMZ ตัวขอตัวถือหัวแดง DMZ DMZ はこれ非武装地帯の DMZ だよね。ミリタリーゾーンD 非武装地帯の D 中学でミリタリーゾーンだよね。次行こうか。よいしょ。あれは何ですか。3番電ゾー
chúng ta xuống nào. Đến rồi, chúng ta xuống nào. Kia là cái gì? Kia là cái gì? Kia là cầu hiền luôn. Kia là cầu hiền luôn. À, tôi biết. À, tôi biết. Ranh giới Nam Bắc, tuổi rớt, tuổi thuốc. Ranh giới Nam Bắc, tuổi rớt, tuổi thuốc. Bi kịch của chiến tranh. Bi kịch của chiến tranh. Chiến tranh. Đến rồi, chúng ta xuống nào. Kia là cái gì? Kia là cầu hiền luôn. À, tôi biết. Danh giới Nam Bắc, trôi thuốc, thuốc. Bi kịch của chiến tranh. Đến rồi, đến rồi. Di đã. Đến rồi, đến rồi. Chúng ta xuống nào, xuống nào. chúng ta xuống nào, xuống nào.あ、このなおはまあさ、呼びかけるときのね、文末のxuốngはまあを言うよね。chúng ta xuống nào. Kia là cái gì? あれは何ですか? Kia là cái gì? Kia là cầu hiên luôn. Hiên luôn. cầu 橋がですね。なんとか橋っていう場合の橋なんとか名前でね。cầu London橋。cầu永代橋。cầu琵琶湖島琵琶湖大橋。そんなふうにはいかないか。琵琶湖島。琵琶湖ね。これキアラこのね、指示詞っていうのか、指示代名詞っていうのか、共通認識になったときは、ドラでね、距離が近い、距離の近さとか関係なしでも、ドラね、あれはっていうふうに、すごく抽象的なとか、この場所にはないものでも、会話の相手同士で、あれねっていうふうに認識した時点で、ドラ、だから単純にね、あれ、キアがあれで、ドがそれで、ね、会内の会がね、これっていう、そういう問題じゃなくてね、まあその辺の感覚は日本語でもちょっと、まあ通じるものだよね。あれ、そうなんだ。トイビエル。知ってますね。ザインゾイ。これは、境界線ザインゾイ。ザインゾイ。ザインゾイ。世界が何だっけ？定沿いか。世界、教会とかの会。関越語で教会の会だよね、実は今ね。多分ね。だから世界が定沿いで。関越語でもそのまま世界って書くんだろうな。定沿い。Nam Bắc. Rồi chuốc.
そうか、チョーク、まあチョークは前ので、ドイがね、左、なんだ、ドイチョーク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 、sein soll, Nam Bắc, sein soll, Nam Bắc, Deutsch, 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 Deutsch、ちょっとね、この辺のザインゾイとドイチョ新しい単語だから、ならない単語だから、戸惑っちゃうけど、読むの戸惑っちゃう。でも、この文章を見ると、本当に英単語っていうのは、まあ、英語と同じで、ね、語順の言葉だよね。まあ、中国語もそうだけど、助詞とかがそういうのない分、配置するだけ。そのね、感覚さえ覚えちゃえば、日本語のいわゆるよく言うね、テニオ派、ああいうものをくっつけなくていいから、楽っちゃ楽かもしれない。本当にシンプルにね、ザインゾイ、境界、南北、ドイツ、前の時代のね、ビッキック、これは悲劇、これはビッグはそのまま正しいの悲で、キック、悲劇、ビッキックは前戦争、戦争の悲劇ですね。そういう感じか。やべえな、涼しいっていうかもう寒いぐらいだな、はい、終了。